じゃあな、こっちの宇宙の俺は無事だといいんだが。悟空さんならきっと大丈夫です。うん。緊急事態です。第六宇宙の海洋神、何があった？第六宇宙に正体不明の敵が襲来、現在交戦中なのです。何？破壊神はどうした？シャンパ様はじめ破壊神の皆さん、全王様のとこにお呼ばれしてるけど全然連絡取れねえっつーの。父さん。海洋人に向かって何をする？その敵とやら俺が始末する。分かった。暴れたい気分なんだ。全然盛り上がらないよ。言ってくれんじゃねえか。私たちを甘く見ないで。姉さん、そいつ歯ごたえありそうだね。代わってあげてもいいわよ。じゃあもらうよ。いいね、強いの好きだよ。弱い。暇つぶしにもならないわ。何？時飛ばしだっけ？聞かないよ。君のことはインプットされているんだ。やるね。やったぜ。今のはちょっと聞いたよ。お、再生した。クラッシュブレイク。スマッシュブレイク。楽しんでるな、戦いを。まだまだもっと。ひざまずいてもらうわ。
七宇宙。師匠。うがいないぞキャベ。はい。その方は息子だ。新しいのが来たよ姉さん。いい暇つぶしになればいいけど。俺たちが相手だ。第七宇宙を狩るのはまだ先のつもりだったが、こやつらは。ん？そうか、君は彼らを知っているんだったな。だが今は待て。人間め。まあ待て。全王を倒すまでに合わせてやる。楽しめそうね。ああ、面白くなってきた。そろそろやろうか姉さん。私も同じこと思ってたわ。オレン。何を企んでやがる。あの人でも苦戦するとはすんげえ敵が現れたみてえだな。次回スーパードラゴンボールヒーローズ最強最悪の戦士襲来壊滅する第6宇宙絶対見てくれよな。